痩せるアイドル水に使ってはいけない甘味料をお伝えしていきます。私別動画でこの痩せるアイドル水お伝えしたところ、とっても質問が多かったうちの一つが、先生材料にオリゴ糖は使っていいんですかという質問がすごくいただいたんですね。そこでこの動画をご覧いただきますと、そのオリゴ糖を選ぶ時の注意点デメリットが分かります。またオリゴ糖に代わる健康的でより安心して痩せることができる甘味料をお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧くださいね。では早速本題に入ってまいりましょう。そもそもこの痩せるアイドル水というのは、材料がもともとその甘味料って砂糖になってるんですね。でこのお砂糖のデメリットについても私別の動画でお伝えしております。またこの痩せるアイドル水自体の動画もございますので、こちら詳細欄に詳細欄にリンクを貼っておきますので、ぜひご参考にされてみてくださいね。で今回はそのオリゴ糖についてお答えしていきたいと思います。でまずデメリットなんですけれども、1つ目、原料に注意してくださいねということで、そもそもオリゴ糖自体は決してね悪くはないんですよ。なのでいいですよってお伝えしてあげたいところなんですが、 100%OK じゃないんですね。それはなぜかというと、世にこう出回っているオリゴ糖はですね、オリゴ糖 100% ではない可能性が高いものが多いですね。でなぜかというと、オリゴ糖っていろいろ種類があるんですけれども、オリゴ糖自体がそのあんまり甘みが強くないんです。そこを補うために添加物がですね多く入っているパターンが非常にあります。それはオリゴ糖プラス、例えば人工の甘味料ですとか、あとは食品添加物という、このいろんなものがですねやっぱり含まれているんですよね。そこがポイントですから、オリゴ糖は悪くはないけれども、しっかりと原材料見ていただいて、本当にオリゴ糖 100% なのかなっていうところが注意なんです。そこだけチェック。まずは2つ目、産地に注意。ここで分かりにくいと思うんですけれども、そのオリゴ糖を作る時のその材料、天才とかですねあるんですが、そのものが日本産であれば、日本産のものでしたら丸と言われているんです。なぜかというと、遺伝子組み換えで作ってはいけませんよという決まりがあるからなんです。ただし、じゃあ逆に海外で作られたものであれば要注意なんですね。もう残念ですが、やっぱり遺伝子組み換えの作物からその作られている可能性が非常に高い、結果ローコストで抑えられるから等々いろいろあるんですけれども、ですからあなたがせっかくこの痩せるアイドル水でオリゴ糖を使って痩せるぞと思って頑張って毎日飲んでいたとしても、オリゴ糖 100% ではなかったり、その材料そのものが私たちの体に害があるですね、遺伝子組み換え食品だったりするといかがですか？痩せることはできませんよね。ですからこの痩せるアイドル水を作る時のその甘味料の材料はやはり天然のものが一番なんですよということですから、逆に言えばこのオリゴ糖 100% で本物、産地も原材料も産地も日本産で、しかも 100% 添加物なしの質の良いオリゴ糖であれば、私は OK ですよってお伝えして差し上げたいんです。ただし今お伝えした内容のものであれば今すぐやめてくださいねということでは、ここからじゃあ何を逆に甘味料としてアイドル水を作れば安心して健康的で痩せることができるのかということについてお伝えしていきますね。それはこちらです。蜂蜜なんですね。でなぜ蜂蜜がいいのかという理由があります。蜂蜜はですね、もうビタミンとミネラルが非常に豊富、要は栄養価が高いんです。バランスがいいんですね。栄養素が足りていないと太ってしまうんですよ。逆に食べなさすぎ、栄養不足というのは良くないんです。もうダイエットには大敵なんですね、実は。ですからしっかりと栄養素が取れていれば、あなたは痩せ体質になることができるわけです。
そこを補ってくれるのが蜂蜜で、プラスアミノ酸の力で脂肪を燃焼することができるんです。いいですよね。蜂蜜をちょっと加えることであなたの脂肪が燃えるわけですから、もうこれは使わないではないですよね。では次、グルコン酸の力がありますから、ビフィズス菌、要は痩せ菌と呼ばれる腸内にいる善玉菌をですね、元気にすることができるわけです。餌になるわけですから、そこであなたはやっぱり腸内環境が整って、結果痩せ体質に生まれ変わることができるんですよ。私も蜂蜜大好き、毎日とってるんですよ。で最後、ポリフェノール、これ活性酸素を除去してくれますから、要は錆びない体になれる、アンチエイジングですよね。これ素晴らしいですよね。私たち女性にとってはもう本当に必要なものだと思いませんか。やはりげっそり痩せたって嬉しくないわけです。いつまでも健康的で張りがあって美しくいたいじゃないですか。そのためにはやはり甘味料は蜂蜜がおすすめです。私普段のお料理する時も蜂蜜使うんですね。我が家に白砂糖はないです。お砂糖買ってないです。私の甘味料は蜂蜜なんですよね。ですからこのアイドル水を作る時にもぜひ蜂蜜使ってみてください。でこれ注意、蜂蜜といってもまたいろいろあるんですよ。おすすめは国産であること、添加物がないこと、例えば中にはね、お砂糖なんて入ってるのがあるんですよ。あと香料とか、これダメです。でプラス適量を取りましょうです。さすがに蜂蜜体にいい、痩せる効果もある、でも取りすぎたらダメです。何でも過ぎたらダメですよね。ですから今のポイントを押さえてアイドルスを作ってみてくださいね。さあいかがだったでしょうか。この動画では、このチャンネルではですね、このようなさまざまな腸活法や健康法をお伝えしております。そのことで女性の方が健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただきまして、どんどんご参加ください。私とても嬉しいですし、励みになっております。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。